聞いてて。普通に死ぬかと思いました。まあ編集サボってた言い訳にはならないけどな。あ、会話は 1.5 倍速します。やっぱり彼らもリスペクトしてるんですね。なるほどな。いたた。どこなんでしょうか、ここは。う、あら、お嬢様。おい、バカにしただろ、今。そんなことございますん。うぜ。で、どこよ、ここ。魔界らしいですけど。およそ魔界には見えないわよ。まあ、あたりの探索から始めましょうか。そうね。なんというか、いつもよりも、RPG のような感じが増しましたね。あ、そう言われてみればそうね。アレックス、ですか。親が必死に止めてるわね。ママン。あら、村長さん。あ、どうどう。ここに住んでる人からしたらそれはそうなりますよ。いや、初対面の人に対してありえんだろ、こいつ。吸血鬼のくせに文句言わないでください。あれ、昨夜もひどいな。へえ、勇者がいるんですね。お嬢様が討伐されなければいいですけど。されるわけなかろう。あ、さっきの家の。あの家に入るの親たちが全力で止めてなかったかしら。一筋縄ではいかない気がします。なんか疲れました。何あのよくわからないのに。私も知りません。
ームだってこれ。あら、随分 RPG っぽくなりましたね。やべえ、早戻せ。あら、本当に戻っちゃいました。なんだこの世界マジで。さっと、さ、ここが次の村ね。なかったことにしようとしてます。当たり前だろ、フレン殴れたら負けだ。まあ良いですけど。衝撃でこの村に何しに来たか全部消し飛んだわ。私は最初から聞いてませんでした。だけんな。勘弁してほしいわ。先が思いやられます。 RPG 要素が増えたからか知らないけれど、いつもより探索することが多い気がするわ。気がするだけでは。あ、これ多分面倒くさいことになるわね。奇遇ですね。私も同じこと思ってました。じゃあなんとかしなさいよ。いいですけど。じゃあまず魔王の城に入って、魔王の娘を助けることになって、なんでや、城下町に戻って、兵士倒して、なんでや、もう一回兵士倒して、なんでや、いざ王様討伐、なんでや、なんだかんだボコボコにして、王様が五輪中して、王様、魔王の娘を救出して、めでたく元の世界に戻りましたとさ。めでたくねえわ。ちょっと待って、本当に終わるの？エンディング。